それは75億分の一人と一人が出会って恋に落ちる、家族になり愛を深め年を取る、ありきたりな話さ。一人は敵の悪い白髪で、もう一人は永遠のプリンセス、二人は言う生まれ変わってもまた一緒になろう。75億分の一人と一人が出会って恋に落ちる、そして当たり前のように消する、ありきたりな話さ。一人は